とんかつ用のロース肉です。酢豚でゴロッとしたお肉の方が美味しかったりするので 300g 使います。お野菜ですね、ピーマンが今回ちっちゃめの4つで 120g、 人参が 100g、 玉ねぎが 120g、 ニンニクが1かけ 5g、 あと卵1個。それではですね、何が切っていきます。玉ねぎね、こうやって剥がしてください。はい、全部ね一枚一枚剥がす。酢豚に入ってる玉ねぎってこういう形してるんですよ。でこの方がね甘酢が乗ってうまいんですね。はい、で剥がし終わったらこれをねこうやって乱切りにしていく。こんな感じで切り終わりました。で人参こう半分に切ってこんな感じで斜めに切ってますね、これね。で厚さはね 5,6 ミリぐらいですよね。人参ってね結構ね火が通るのが遅いのでこれぐらいの大きさに切っていきます。はい、こんな感じでピーマンも切っていきます。ピーマンはね全部ねこのヘタこうやってね押し込んじゃってくださいね。ここね押し込めるとこうやって半分に切った時に、すぐ種が取れるっていうね。はい、で種ね多少残っててもいいです。種もうまいから。でこれ、4等分ですね。1個ねニンニクはねみじん切りにしていきます。炒めるんでね芽はね取ってくださいね。芽はね焦げやすいので。はい、そしたら、こんな感じで、切り込みを入れていただいてスッとねこれで、粗みじんにで豚肉今回ね厚みのあるもうとんかつ用のお肉を使います。一口大ですね。僕はこんな感じで切ってだいたいこんな感じで 100g ぐらいの8等分とかですかね。これをやっていく感たっぷりの酢豚になりますので、これはねぜひねやっていただきたいなというふうに思います。ここに、ボウルに入れます。卵入れちゃいます。はい、酢豚にね下味に卵を使う。酢豚の甘酢あんが衣に乗るのと、あと豚肉が柔らかくなるからです。はい、お塩小さじ1/4、ちょっとしっかりめに味をつけます。あと胡椒です。ちょっと強めに。でここでですねちょっとねびっくりしないでほしいんですけど大さじ5入れます。の下味こんな感じになりました。そしたらですね合わせだれを作っていきます。砂糖大さじ1、シャンタンですね。シャンタンこれねソーミシャンタンの代用品なんですかってよく聞かれるんですけど、ウェイパーでもいいです。でウェイパーもなければ鶏ガラスープでもいいんですけど倍量を使ってください。ただね調節してください。大さじ1半。お酢が大さじ2。ケチャップがめっちゃ入りますね。ケチャップね大さじ5入りますね。これねびっくりした。これねたまにね危うく忘れちゃうんだよね。こういう時動画だと見返せるからね最悪ね。3、4、5。お水ね大さじ3。片栗粉小さじ1。これとろみ漬けになります。でこれを混ぜて合わせ調味料を、作っておきます。分量を守ってね作ってくださいね。これでやっと下準備できました。はい、ちゅうことでですねやっていきたいと思います。フライパンに油大さじ3入れます。かなり多いです。酢豚なのでやっていきます。お肉炒めて取り出します。中火で、油が温まったなと思ったらですね肉はこうやって1個ずつちょっとね離しながらやっていきます。カリッとやっていきます。ちょっとね火強めましょう。中火から強めの中火にしました。で後でも火を通すんですけどもここでしっかり火を通してあげちゃいます。ちょっとね油濃くなりすぎると思いますけどバットにバット足りるかこんなやつから揚げていきます。使っとけばうまい。でこのまま炒めていきます。また中火にかけていきます。野菜ね、入れる順序があります。硬いものから入れていくのでまず人参余った油でやって一番火が通りがね悪いのでこれね油通しをしているんですね。油通しをして野菜にコクをつけるのと同時に火を通して柔らかくしていくんですね。2分ぐらいちょっと炒めましょうか。この薄さでもね、ちょっとで歯ごたえ残るんで。そしたら玉ねぎですこんな感じで火を通して玉ねぎはちょっとしなっとさせたいので、ちょっとここでも 1,2 分ちょっと炒めていきます。ピーマンです。ピーマンはねちょっと歯ごたえが残っても美味しい。ピーマンがちょっとテカってちょっとしなっと、してきた水気出てきたなと思ったらですよ、こ
タイミングでニンニクなんですよ。はい、最初にニンニクを炒め続けてると焦げちゃうので、このタイミングでニンニクを炒める。でね、香ばしい香りがねすぐ立ってきます。フライパンの温度が高いので。そうしましたらここでさっきの合わせだれよーく混ぜてください。片栗粉入ってるんで。はい、そしたらすかさずお肉、そうですね。はい、でこれで、少しね煮詰めていきます。ちょっとね酸味を飛ばして甘さを残していきます。それでは完成しましたので盛り付けていきます。タレ入れてから本当に数分でね、 1,2 分でもう全然できちゃいます。美味しそうですね。非常に今回のスープ豚の完成でございます。